第9回ハイクラブ句会、水鳥浮き寝鳥入選句。水鳥そよぐ樹海は父の匂い。七瀬由紀子。眼前に湖、背景には山裾が広がりを見せ、そこにある樹海が抱えきれず放出するマイナスイオンはかすかに父の匂いがする。そう、水鳥たちをざわつかせているものの正体は、自然破壊を繰り返す人間への樹海の罠と警告である、との勝手な深読みをさせてもらった。ゆっくりと歪む近くや浮き寝鳥、この春さや。地殻変動がどうあれ、水面に浮かんでいる水鳥には何ら関係がない。プレートが跳ねて大地震が起き、水が波打ったところでどこかに飛んでいけばよい。ただそれだけのこと。水鳥の多くは渡り鳥で、それほど土地に執着はなく、故に無責任無関心でいることができる。浮き寝鳥の本質をついている。浮き寝鳥、瀬名に童話を載せており、年坊。夢を見ているように目を閉じている浮き寝鳥を見て、その様子がまるで童話を背負っているかのようだとの見立てに、ポエムが立ち上がる一句。シーカにおいては、浮き寝を浮き寝にかけて、恋の一人寝の心もとなさを詠んだ。果たしてどんな夢を見ているのだろうかと興味をそそる。選評、日暮山太郎。